ねえ攻撃見せてやるぜ。かわしたはずがこれか。ちんたらしてる暇はねえ。真術で一気に終わらせてやる。影分身の術。ジライア先生と同じ術を身につけたようだな。ジライア先生だと。死は平和を望んでいた。ふざけるな。ナルトのチャクラが、そう、まるで手裏剣のように。ウトン螺旋手裏剣ナルト。ふざけんなって言ってんだろうな。